ゲームがないんだという練習の時はね、少し心に隙があることは確かなんですよね。オールスター期間中の練習、練習はね、という感じなんですけど、どちらかというとバッターボックスの中に一人であの四角いボックスの中入るでしょう。ゴルフに行ったりね、意外に、そういうスケジュールはしっかりと組みますね。コーチ陣はもう40過ぎて試合は行ったなっていう感じの顔してましたよね。そしたら橋上がとかけたなんて言いますかね、使いべりのしないプレーヤー で力持ちですよね。ショート深いところから一塁に送ります。二塁の選手は疲れるんでね、へばっちゃうんですよね。一方の松井ですかね、やはり逆転されましたね。随分こういう蒸し暑さをですね、びっくりするんじゃないですか、しかも本当にみんなの興味がそこに集中してますからね。はい、心配はないというところ、近いうち出てくるでしょうけどね。適度に休みを取りながらのゲームということになります。ここで尾形選手が出てきました。どういうかしら、そんな機動力がないというのはね、置かないとまた差が開いちゃいますね。大体わかりますけどね、今プロ野球ニュースでやってらっしゃった方でしょうか。どうこうということはないんですけどね、追撃できるかというところですよね。いう時ありますよ。だからしつこいキャッチャーが、ね、いるんですよね。1をマークしている今日の駒田、これもね、ところが、ね、休みが多いわけですよね。あれがやっぱりこうピッチャーの方にあの投げやすいゾーン作るんじゃないですか。大きいですけど、センターが諦めました。なんかに打たれて傷口を広げないことですね。原選手、大谷さんの表現を借りれば横綱を張られたというジャイアンツですね、はい、果たしてこれで目を覚ますことができる。河合にはノーセーブですからね。そのものももちろんなんですが、精神的な疲労もだいぶあります。ピッチャーっていうのは当然ですね。でもそれがペナントレースを象徴しているといいですね。いや、なんかね、巨人の打球はね、ヤクルトの連中がね、全部いっちゃうんですよ。今年優勝どうかなと思って、いい状態でオールスター入りましたからね。ブラッドリーあたりがすごい当たっていて、集中するようになる。